言ってはブレッキーバイバイの後はちょっとね浄化しましょうか。 I love you 聞いてください。ラッキーセブンの中から爽やかな曲 I love you 歌います。メリーはイギリスから2年前離婚してきたの。そろそろ東京にも慣れてきたけど彼がいない。近所の男の子もメリーはすごく好きだった。だけど日本語はまだうまく話せないの。たまに彼と家の前でばったり会うと彼は照れながら優しく微笑むわ。とても素敵なの I love you I love you。 この気持ちを伝えないの I love youI love you 愛してる愛してる近くだともういい恋。メリーのお父さんがさあイギリスに帰るよとメリーの肩を抱いてキスをしたけど悲しかった。メリーは泣いたけれどこの気持ちを伝えようと、ある朝早く起きて彼を待ち伏せした。彼は黒い学生服でゆっくり歩いてきた。メリーは彼の前を塞いで、そして打ち明けた I love youI love you 他に何も言えなかった。 I love you I love you 愛してる愛してる愛してる I love you so ありがとうございました。